おはようございます。脈斎です。本日のお話は、悩みを解決するために絶対に知っておきたいことというお話ですね。まあ、変えられないものは受け入れて、変えられるものを変えるために今行動しましょうっていうようなお話です。はい。過去のこととかですね、そういうものって考えてもしょうがないっていうふうに思っても、ついついなんか考えてしまうね、ものですよね。どうしてもなんかああだこうだと考えてしまう。で、落ち込むんだけど、まあ当然もう、終わったことなので、何かが変わるわけじゃないわけですよね。ただ暗い気持ちになるだけ。どうすることもできないことに悩んで、苦しい気持ちになって、後悔してっていうね、感じでしんどいですよね。で、自分の今の環境をですね、変えるためには、まずその反芻思考ですね。ネガティブの連鎖です。それをやめる必要があります。でそこで、覚えておきたいのが、ニーバーの祈りというものですね。前もちょっと紹介したことがあるんですけれども、まあ、改めて、言っておくと、変えられるものと変えられないものについて、それを、ごめんなさい、ちょっともう一回。変えられるものと変えられないものについて、変えられないものについては、それを受け入れる冷静さを我らに与えたまえ。変えられるものについては、それを変えるだけに勇気を我らに与えたまえ。そして、変えられるものと変えられないものと、見分ける知恵を与えたまえ。というですね、詩みたいな感じですね。なんですけれども、これですね、アルコール中毒の人とか、あと神経症とかね、そういう患者さんを治療する現場で、治療開始する前にですね、実際にその患者さんに暗唱してもらうっていうことをしている現場もあるみたいで、現実を受容するというか、そういう意味で、その治療するにあたっての、前提を作り上げるみたいなことでですね、すごく意味があるものなんですよね。で、皆さんはそのアルコール中毒とかではないと思うんですけど、そうでなくともですね、これはすごく重要です。暗記しといた方がいいぐらいですね。僕ら何かに悩むときに、それが変えられるものなのか、変えられないものなのか、あまり考えないで悩んでいたりすると思います。特に過去に後悔があったりとかね、あとその自己肯定感が低かったりとかすると、どうしようもないことに悩んでね、自分で自分を苦しめてしまうということが多い。だからネガティブが出てきたりね、悩みがあったらまずはニーバーの祈りを思い出して、今目の前にあるこの悩みっていうのは変えられるものなのか、それとも変えられないものなのかっていうのを判断するといいってことですね。一口に悩みと言ってもですね、その一つの悩みの中に、ここは変えられると。その変えられる部分と、ここは変えられないなっていう、その変えられない部分っていうのがあったりもすると思うので、そういうふうにですね、ここは変えられる、ここは変えられないっていうふうに分けて考える感じでもいいと思います。で、変えられないことで悩むってことになると、やはりよくあるのは過去のことですよね。それがまあ、何年も前のこととかじゃなくても、今日の出来事でもね、過去のあれこれを思い出して悩んでしまうと。仕事で失敗してね、ああ失敗しちゃったなって言って、ずっとそのことを考えてしまったりとか。だからその昼間、ね、仕事行って悩みますと。失敗しちゃったって悩む。で、それをもう仕事終わってもいつまでも引きずっちゃうっていうね。で、自己肯定感が低いとですね、そこからさらに、こう、自分はダメだっていうですね、結論に持っていってしまったりもします。はい、辛いですよね。自分には何の価値もないように思えてきてしまったりね。でもですね、変えられないものを思って、あの時こうしていればと、やっぱり自分はダメだって、そんな風に思うのは確かに辛いんですけど、実はですね、それよりも辛いことがありまして、というと、まあちょっと語弊があるかもしれないんですけど、その、本当にその思い出していることが辛くて嫌なのであれば、次にそうならないように行動をする必要があるわけですよね。行動して変えていく。要はその、
苦痛を回避するために行動するっていうね。でもそのためには、ものすごく厄介な問題と向き合わなきゃいけないわけですよ。それは何か。自分の弱さですね。自分の弱さと向き合わないといけないし、自分のダメなところとも向き合わなきゃいけない。と、今の問題、それとも向き合わなきゃいけない。で、その、ああだこうだというふうにですね、思い出して悩むこと以上にこっちのが辛いんですよ。これが辛いから、やっぱり自分はダメだって結論付けてそこで終わらせてしまうというですね、ことになってしまう。まあ、言い方悪いんですけれども、まあ、これはもう僕自身の、経験もあるのでもう言いますけど、いじけてる方が楽という感じですね。だから過去を見て後悔して、ああっていう風になる。で、自分はかわいそうだみたいな感じで、こう自分を慰めるみたいな形になってしまうわけですよ。だから自分はダメっていうのをですね、こう言い訳になってしまうわけですね。うまくいかない時に過去を思い出して、うまくいかない理由を探すと。そして、だからしょうがないというふうに結論付けてしまう。そこで思考が止まってしまうと。本当はそこで一歩踏み込んで、じゃあどうすればいいのかって考える必要があるんですけど、その前で止まってしまう。で、別にですね、その考えた時に、今その瞬間にですね、目の前のその問題全部解決できなくてもいいんですよ。今ぶち当たってるその問題にね。悩みについて考える時みたいに、ここは変えられると、ここは変えられないっていうのと同じように、ここは今できる、ここは今無理っていうふうにですね、こう分けると。それだけでも全然違うので。今どう頑張っても解決できない問題は変えられないことですよね。目の前の問題。状況を変えたいけど変えられない。では変えられることは何か。解決できる自分になるために自分を変える行動を始めること。今からね。これは自分自身の行動なんでコントロールできます。つまり変えられることですよね。仕事で失敗して、失敗したことを、それでまあ評価が下がってしまったとしたら、それはもう変えられないですね。今は。では変えられることは何かと。なんで失敗したんだろうっていうことを考えて、次に失敗しないように。で、ポイントはもうここで絶対自分を責めないことです。もう単に、出来事として失敗しちゃったなって言ったらそれだけでいいんです。そこに余計なネガティブな感情、自分はダメだとか、そういう感じは乗っけないでいいです。はい。てか乗っけちゃダメです。そうするとなんか、ちゃんと考えられなくなっちゃうので、ね。で、今から自分の考え方を変えていくっていうね、そういうこととか、あと次はこうしてみようっていうふうにメモしておくとかね。そういうこれからのこととか、今の行動っていうのが変えられる部分ですよね。そういうふうに変えられること、変えられないことを分けて、変えられることを変えるために行動する。そのために勇気っていうのは当然いりますよ。あの2番の祈りでもあった通りね。でもそこはもうね、振り絞らないと自分の中から。それをしないとずっと変わらないままですから。そこは勇気を振り絞って行動すると。で、行動した結果、まあ、最初はね、思ったような結果が出ませんでしたとなっても、勇気振り絞って行動した自分のことをちゃんと褒めてあげてください。それはすごいことなんですから。ね。で、一気に大きいことをしようと思っても、できませんし、そんなこと考える必要はないので、できるところから変えていきましょう。変えられないものを受け入れる冷静さを持って、変えられるものを変える勇気を持ってね。はい。ということで、本日のお話は、悩みを解決するために絶対に知っておきたいことというお話でした。では、今日も素敵な一日を。